はい、明日、はい、4月の4月5月です。5月の2日、はい、ゴールデンウィーク直前です。はい、の夕方のひなです。はい、行きましょう。私がひもちゃんが持ってますカメラを。あ、転びそう。大丈夫。でも一人で撮るのはひもちゃんの前で、うん、たまにしか撮らないから、なんかたまにが、すごい編集したし、やった、自分で一人一人インスタイルをボツにした。大変なタイミングとかあるからね、手が離せなくなったりハプニングがあったり。今日ちょっとピンマイクがないのでコニタンの声が届きにくいかもしれないんですけど、はい、すいません。はい、はい、あ、閉めなくて大丈夫。はい、では卵取りの前にひなです。はい、いい天気だね。日差しが暑いね。今日日差しがもう強い、ね、強いってニュースでやってました。紫外線注意みたいな。はい、何ができるの。あ、見逃した。帰りに撮ります。はい、この殺害とかいう道具を買いに行ったんです。ね、殺害って大工さんの用語なのかな。いや、この道具の名称なんだ。この字型のやつ、でかい。木同士を接続するやつですね。梨とかさ、リンゴのさ、はいはい、ってさ、うん、あ、ぶっといホッチキスみたいに止まってる、あんな感じ多分。はい、スプラとメスバチ。はい、卵は相変わらずないですね。なんかみんなお休みしてんのかな。最近少ないですね。ない。はい、残念。めっきりみたいな。多分またみんな一斉に始まると思うけど、始まってほしいけど。あれって全員が全員。あ、そこはそうだね。多分まだ1、2話ぐらい売れると思う。全部に太ったやつは分かんない。ちょっと見た目じゃ分かんない。判断できたらいいんですけどね。よいしょ。はい。はい、ひなっしゃです。足長鉢。もうちょっと、もう完成。あ、壁。そう、こっちが今映してる側の壁を塞がないとヒナが出てっちゃうので。このヒナたちが出てくるまでの間に壁を張って完成かな。はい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 、頑張っていこう。でやって大丈夫で、朝だけは洗って乾かしていうか、ブンブンして洗うのは朝だけでよかった。それで大丈夫で、毎回じゃなくて。俺毎回やってた。あ、毎回やるに越したことはないんだけど、はい、大変なので。現在のそれが28.5度、 15% 落ちたね。ね、乾燥している。みなちゃん、あら、ちょっとなんかライトが嫌みたいで、お昼に消したと聞いていて、見えますか皆さん。見えないね。ちょっとつけるか。つけますよ。おはようございます。あら、みんなここにいた。
死にの裏にね、二人だけそっちにいるとか。みんな寝てたんだね。珍しい。はい、いる？あれ？いないよ。え、みんないるんじゃない？いやいや、念のため。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11。あれ？あと1は多分そっち側にいる。あ、12いるよ。よかった、全員降りました。はい、はい、じゃあ一番寒そうなところ 27.8 度。高いね。で、まあ室温が28度もあるから。ヒーター下 31.2 度。はい、31.2 度。暑いからみんなそっちの。だね、スニッコが好きだね。皆さん高くしてあげたんだね。そうね、まあ質問が高いかな。はい、餌は、餌は食ってるとこは食べてるけど、ここはここだけ残ってる、うん、あ、そっちも残ってる。何が違うね。やっぱり暗くして、うん、ヒーター下が一番見やすい、それだけかな、かな。まあ、みんな寝てたみんな寝てた感が強いけどね。確かに、なぜかここだけ今食べ出した。はい、で、なんか冷凍から朝に寝てが一番よく食べてるっぽいので。そういう時間ね、なんか昼夜逆転生活ということで、おさと水あげましょう。ここだけ買ってたんだね。全体的に2分の1足しちゃうから。うん、多分みんな食べきるよ。はい。はい。あれもちょっと明るいところに出そうか。よいしょ。暗いと見えないらしいんですよ。いや、水もまたちょうどであれに追加する感じ。そうだね。それでいいと思う。よ、よいしょ。言われなくても食べてね。私たちが起こしたんだけど。突然朝。はい。何ご飯だよ。これ食べな。ね、果たしてひなたちに時間感覚があるのかしら。鶏はあるみたいな。ね、あ、でも光で時間も分かってるのかな。はい、食べてね。水も足します。やっぱりみんなお昼寝してたんだ。まあ、何見えるのかな、わかんない。昨日もうちょっとヒーターの方に行く。夜みんなどこにいるんだろうね。カメラが欲しいですね。え、あ、うんうん、そこで。はい、はい、うん、
かな、うん、でも今日別に暑そうじゃないね。昨日の夕方は、うん、ね、上げたんだけど、はいはい、暑そうだった。32度で、ああ、全員が全員口開けてて、それは暑かったんだね。大変だ。実は全然大物にしよう食べなかったんだけど、あ、うんうん、げたら食べた。暑かったんですね。夏バテしてたんだね。はい、来た来た、わらわら。そんな風な生きてる時もうちょっと暑いんじゃない。でも夜はちょっと下がるんじゃないかな、砂漠だから。ああ、知りたくても暑いかな。そう、そうですね。永遠と暑いかな。なんか近づけたら方がいいのかな、そう言われると。でも寒いと温めてくれるお宿りいないから。そうだよね。ひなが風邪をひく。ああ、いじめないでください。やめてください。小競り合いが結構頻発する。ね。うん。でもみんな続きあるのかな。どうなんだろうね。これは全くわからない。だからやめるって言われたりするのか。あ、あるかもね。そういうことしちゃいけないのってしつけが入る。6番先生は、うんうん、別に水分に何かが不安の足とか、あ、まあ、あとは大丈夫。どうしたどうした、ぶつかった、見なかった。はい、ということでひなたちがわらわら動き始めました。はい、はい、ではこの辺でひなしゃはさようなら。はい、はい、2分経ってるけど、もう下ままでいい？いいよ。はい。では、また明日ね、ひなたち。そうね。休み、というか、なんかパーティーナイトみたいな感じ。食べたての、夜はこれから夜というか。夜は長いです。はい。あ、今来てる。あ、はい。ごめん。お願いします。時刻は、特に15分なんですね。これは何だろうね。みんな人かかわりになって端っこで寝てたって。はい、行きましょう。あ、そうだね、取っ払うというか、あくの字のあっちの西仁王を外す。あ、外さない。出てけって言ったら、そうそうそう、もう新しい、あの子たちよりも2週間年下の日のがもう来てるんで、はい、あれ、お部屋を準備します。深日は5月5日はい、頑張ってください。はい、あ、でもなんか金太英子は4日ぐらいに孵化するんじゃないですか。うん、毎回一人前だよね、早いと。毎度ね、毎度俺が担任よく。よし。ね、はい。はい。はい。ということで、続いて。はい、卵の回収に行きましょう。午前中は2個だったんで。おう。もしかしたら、さあ、あるかも。そうだね。でもさ、午前中にあの頑張って取った卵あったじゃないですか。あったあった。あれね、残念ながら割れてしまったんですよ。なんか割れてた。いつの間にかひびが入って。すごく残念。卵。花としては普通に、うん、普通の花じゃなかった。普通っぽかったけど、なんか気づかなかったみたい。割れちゃったんだけど、割れ卵はさすがに気がしない。うん、あ、これは強い。
動画見たいますか。すいません、ちょっと私のせいで前が見えなくなっちゃう。はい、ではどうやって下に行っていくのか。卵の回収をして事務所に戻ります。頑張れ。ご飯食べてる。うん。大丈夫。おうおう、気をつけて。怒ってはいない。はい。こいつは怒んないよ、多分。そうね。はい。34番。ありがとう。ああ、このぐらいいっぱいあるといいね。いやー、いい天気だね、君たち。いっぱいご飯食べてね。よ。よ、よいしょ。巣が座ってるけど、多分ないか。卵ありますか。一回立ってもらったんだけど、前なかった。怪しいね、立ってもらうか。よいしょ。おー、あったあった。キャンちゃん、卵産んだんだね。開けないで。いけるいける。マジ？え、やばくないですか皆さん。衝撃映像ですよ。猫じゃないですよこの子。ついダメかも。こっちだったらいけるのか。あ、すごい。あ、でもつなぎがちょっとダメです。はい。ともちゃん。新品のつなぎを。あ、でもダメージは受けてないと思いたい。ここは行けなかった。こっちは行ける。でも頭は通った、うん、すごい。ちょっとみたらしちゃん状態。あれ、おかしいな。頭が通れば全部行けるんじゃなかったか。新しいと確かに。はい、はい、あったまっかで、ね、それはちょっとそりゃまずい。うん、よいしょ。はい、こちらにはあるかな。
あった。なんちゅうとこに。同じことしてんねや。一人で撮ってるって、一人でカメラ回しながら？あ、そうそう。それはきついわ。さあ、だいぶ遠くに産んでしまった卵。あの、志麻さんから傷をいただいた網で取っていきます。伸びるね。こっちも伸びる。まだ伸びる。すごい。これなら届く。まず。いけー。あ、いける？微妙。もうちょっと。あと一息。あー。頑張れ。おお。そう、そうね。はいはいはい。お疲れ様でした。っていう前と同じ動きをしましたけど。あ、そうなんだ。これを一人で踏みながら。きついな。三脚で？いや。え？違うよ。どこでカメラを構えていたんですか？え、あの自撮り棒をね、あ、片手に、こうやりながら片手でこうやって。それはお疲れ様だった。だから、ともちゃんは一人で、はいはい。今日頑張ってんなと。ああ、卵取りはね、きついと思うんだ。重たいし、ヒナだったら軽いし。はい、割れしません。よかった、すごい頑丈な卵で。はい、しっかり戸締まりをして。42番。あー、パクコちゃん。懸命にパクコです。はい。はい、お疲れ様です。片付けてない。いいよ。じゃあ元気？パクパクちゃん、通称パクコちゃんです。かわいいでしょ？はい、行きましょう。また明日ね。いよいよ、そっちで。はい。こっちはあるか？ない。最近ない。あ、14番今日今朝あった。そうそうあった。はいはい。16、13、ないですね。はい、じゃあね、ダチョウの助。はい、お、あ、これが息で取りそびれました。こんな感じで今回収というか、なんだろうね、新しく、はい、ちょっとアクティビティを作っています。お楽しみに。はい、はい、ということで門が見えてきましたね。はい、5月5日夕方の牧場ネットでした。はい、はい、それでは皆さん良いゴールデンウィークをお過ごしください。はい、バイバーイ。